イトがついてない。うん、ね、昼間だとあんまかなわないか。いいか。こんばんは、山井良と申します。さあ、今日からね、YouTube、郵便いろいろ雑談動画でしたっけ、のね、YouTube って言ってね、一回チャンネルをね、独立させてたんですけど、今回のね、第35回からですね、もう一度ちょっとこちらのメインチャンネルの方に戻して、まあ、プレイリストでね、分けていくような感じで、させていただきたいと思います。でですね、今日はね、何をやってくるか、久しぶりにね、何を撮るかというと、まあ、表題にね、出てると思いますけど、風景印とね、小型印について、ちょっと説明、解説をね、してみようというわけでございます。でね、早速ね、ダイレクトどこ行った?はい、画面をね、こっちに変えてきますけど、こんな感じでね、風景印と、これいらねえな。風景印、小型印にね、解説をね、今日は、やっていこうと思います。で、なんでこれやるのかっていうと、たまたまなんか風景印の話を動画の本編でやったんですよね。どこだったっけ?ちょっとごめん。タイムラグあってね、実は。これ、なんだったっけ?境港とか。そう。まあ、お盆の時に撮ってた話なんて、ね、もうね、実は今、お正月に撮ってますんでね、この動画。ですね、だいぶちょっとタイムラグあるんですけど、お盆の時に、そっか、水木しげるロードのところのね、やつで、こう出てて、その商品がですね、で、風景印の話とかがちらっとしたんで、それのね、やつでちょっと話が出たんですけど、これ多分知らない人は一体何のこっちゃね、全然知らないと思うんで、風景印とね、小型印についてちょっと今回は解説をしてみようと思います。風景印と小型印っていう、まあ、印鑑、まあ簡単に言うと消し印ですね。消し印のちょっと特殊な消し印がありますよっていう話でございます。で、見ていきましょう。風景印というのはですね、正式名称は風景入り通信日布印という名前になります。これもうちょっとウィキペディアから引用引っ張ってきましたけどね、風景印は郵便局に配備されている消し印の一種ですね、さっき言いました。要は切手とかね、こう、郵便物出した時にね、その、もう郵便料金として使いましたよっていうのをね、分かるように消し印っていうのをポンと押すんですね。その消し印が、普通はね、日付と、時刻が入ってる、時間帯が入ってる、やつがあるんですよ。日付だけのやつと、日付と時間帯が入ってるやつがあったっけな。で、消し印をポンポンポンって、押すっていうので、あとはローラータイプか、実はちょっと、大きく分けると機械印と手押しが、ポンポンポンと、よく見るね、丸いハンコのやつと、ローラーでゴロゴロゴロって転がしてね、それこそ何個もね、切手がな、複数枚ね、貼ってあるようなやつの場合、それでゴロゴロゴロって押して、転がしてね、消し印します。まあ、郵便局に配達員だとね、あれの時にしかね、切手調布、収納っていうのがあって、切手収納っていうのがあって、切手をね、こう、郵便料金のね、不足分とかをね、あれ実は現金じゃなくても、現金または切手で支払うことができるんですよ、郵便料金に関してはね。切手はだって郵便局でとかっていうんだから、それで問題ないんで、ということで、結構それをすると、金券ショップで安く買うと、それで、ね、ちょっとね、安くなったりするんでっていうのもあったりするんで、結構それ用に切手をね、どんどん持ってる。そういう人の場合は、結構差額に対応できるように1円切手とかね、結構10円切手とか、細かい切手をわーっと思ってね、それをね、20枚とかパッと出してね、はい、200円分とかっていうような使い方とか、される方もいらっしゃるんで、それもあってですね、結構このコロコロを使うこと、ゴロゴロって呼んでましたけど、私は。ゴロゴロの方と、スタンプのね、ポンポンと押してもらうのがあるんですけど、っていうのがあったりするんですけど、これに関しては、それとは別で、またね、郵便局には、この風景印っていうのが置いてある郵便局があるんです。で、その消し印の一種っていうことになります。で、局名と、押印年月日欄ですね。年月日欄とともに、局周辺の旧所、名所旧跡等にちなむ図柄が描かれているというのがありますということです。なんかね、イラストが入ってたりするんですよ。それでそう、水木しげるロードのところだったら、もしかしたらその北の絵とか入ってんのかなって話をしてたんですけど、実際ね、北郎が入ってんのがそこにあるらしいですし、あと北郎絡みの、一旦モーメンとかいろいろ入ってるのが、実は境港全体の郵便局にいろいろあるんで、それで郵便好きで、北道、ね、ゲゲゲの北道好きな人は、そのいろんな郵便局を回って、それをまた集めるっていうのも一つ、その趣味というか、そういうようなコレクションの一つになってるらしいです。
っていうのがあったりするらしいんですけど、そういうような感じで、いろんな、実はあの、大きい郵便局だけじゃなくて、結構いろんな郵便局にあるんですよ、これが。で、大きさは直径36ミリメートル以内で、形は円形が基本であるが、特産品などをかたどった変形もある。これね、四日市だと桜郵便局は桜の花びらの形だったりするらしいです。あの、でっかい郵便局じゃなくてね、ちっちゃい、特定局なんですけど、それでもね、そういったようなのが置いてあるところが結構ね、探すといろいろあるんですよ。で、応印に際しては、これは和紙、飛び色かな、高か、飛びやね、これ、飛び色と呼ばれる、赤茶色の、スタンプインクが使われる。これね、通常、郵便局の場合、郵便レッドって呼ばれる赤色のものとか、普通ね、郵便、ハンコに使うのって朱色だと思うんですけど、郵便局が使うのは、どっちかというと赤に近い赤色なんですよね。で、化身って基本的に黒に近い、あれも、あの、特殊な色の指定があるんですけどね、の、インクを使ってるんですよ。あれが、あの、速乾性が高かったりとか、結構いろいろ特殊な、あの、実は、工夫がしてあったりするんですけど、そんな中で、この風景印に使うやつは、この赤茶色のね、独特の色があります。で、このやつが専用に用意されています。このスタンプインク自体は私は見たことはありますけど、ただ内務員じゃなかったら、これ内務の人しか押さないんですよ。外務員は押さないんで、私がやってたみたいね。うん。なので、使うことはなかったんですけど、スタンプ自体は見たことあります。郵便課の方にね、保管してありますからね。で、通常の、黒色の消印とは異なり、郵便窓口等で利用者から、申し出があった場合に、応印してもらうことができると、いうことでございます。これですか、申し出をすると押してもらえるっていうやつで、別にね、通常、また詳しく料金の話をしますけど、別にね、それを押してもらうのにね、めちゃくちゃ料金がかかるよとか、そういうようなやつじゃないですね。あくまでもサービスとしてやってるのがあって。で、どれぐらいあるかっていうと、2018年1月1日時点で、営業中の、24,050 個、郵便局、実は24,000 局あるんですよ。そのうちの11,139 局っていうことなんで、まあ、半分弱ぐらいの郵便局には実は置いてあるんです。ですから、それだけの種類のその、印鑑があるってことですね。で、うち35は、簡易郵便局、7は分室ということで、これはちょっとなんかマニアックな扱いになっとって、分室はね、有名なところだと何だったっけ、あれか、昭和基地、南極の昭和基地のね、やつ、なんかがあったりするんですけど、これなんかも実は、押してもらえる。あくまでも昭和基地に送る郵便って、あれらしい。その職員さんがね、昭和基地に、実際に行った職員さんが昭和基地から、出すことができて、あれは、あくまで国内郵便として扱いができるんですよ。で、郵便、うちらが直接昭和基地に行くのって南極にね、さあ、ちょっと散歩がてら行ってこようっていうのは無理じゃないですか。ですので、これに関してはどこだったっけな、東京にも印鑑が用意してあって、その昭和基地局のやつを押してくださいっていうと、その昭和基地局のやつを押して返してくれるとかっていうのがあったりするというサービスがあるらしいんですけど、っていうような感じで、ちょっと分室になる場合はかなり特殊ですね。勧誘運転も、まあ非常に珍しいですよね。とかっていうのがあったりします。まあ、とにかくそういうような風景っていうのがあります。実際に後からね、ちょっと実際の映像とかちょっと引用出しながら見ていこうかなと思いますけど。で、もう一つ、風景の話をその時にしてたんですけど、似たようなので、小型印っていうのもあります。これはですね、正式名称が小型記念通信、小型記念通信日付印っていう名前になります。この小型記念通信日付印、通称小型印って呼んでるんですけど、は、地域の記念行事などの際に、使用される直径 32mm の消し印で、これも飛び色のインクで包印されます。これですか、一緒の色にはなります。で、ちょっとちっちゃいのかな、こっち36、32、そう、ちょっと一回りちっちゃいですよね。で、他の飛び色の記念より小型であることと、イベントによって使用期間が異なることが特徴ですと。日本郵便ウェブサイト内の小型印のページで広報が行われています。実際、郵便局のサイトに、行くと、これリンク貼っときます。うちのチャンネルの概要欄のところにリンク貼っとくんで、そこからね、実は飛んでもらったら、今発売中のやつがあるんで、まあ、これ実際にね、ちょっとやってみようと思います。そんなにお値段がかかる、やつでもないんで、うん。実際にちょっとね、この、
効果単位をちょっとやってみようかなと思いますよ。一応最初は1934年からということで、結構歴史があります。徳島県、小松島、築港振興記念の際に、図案用い、通信日本人として使用されたのが、小型印の起源であり、1951年6月1日、これ今の名前ですね。小型記念通信日本人と改称されましたよ、ということなんで、まあ、風景印は、常に常設で置いてありますよ、というやつです。で、まあ、結構その風景印を置き始めると、その、実はこの風景印コレクターっていうジャンルがあるんですよね。その、郵便マニアの中でも、いわゆる郵便マニアのこと、郵手って呼んだりするんですけど、郵便に趣って書いてね、郵手っていうふうな言い方をしたりするのがあって、結構ご年配の方だと郵手って言葉を使うことが多いですけどね。うん。まあ、今の言葉を振り入れて郵便マニア、郵便オタク。みたいな感じのね、ところで、まあ、コレクターみたいなので、その中の一段、まあ、例えば切手を集めるとかで、消印も実はいろんなジャンルがあって、一般消印で日付がちょっと独特なやつを集める人とか、あとはね、鳩印っていう、独特なジャンルがあったりするんですけど、切手の、例えば63円、最近だと63円切手が新しく発売になりますという時の、発売日にだけ押される、特殊なね、鳩さんのね、マークが入った消印があるんですよ。鳩印って呼んでるんですけどね。それをしてもらうために、その発売初日に行って、その、消印をしてくださいって言うと、鳩印ですね、と押してもらえるとかっていうのがあったりするんですけどね。うん。っていうのがあったりします。まあ、そのあたりとかは、また、鳩印も専門でやられないとちょっとややこしいんで、まあ、今回この、風景印とこれに関して言うと、そういう感じで、そういう消印を集めるっていうマニアの方がいらっしゃるんです。すごいと思う。世界中の化身の違いっていうのをこう集めてやったりするような方とかもいらっしゃるらしいですけど。っていうのがあって。まあ、日本だとこういったような記念の、印鑑があるんで、まあ、パッと思いつくのは、富士山のところとかね、富士山の山頂とかに行くとそれで押してもらえるとかあったりするんですけど、っていうのがあったりします。で、このじゃあ風景印小型印ってどうやったら、ゲットできるのっていうことなんですけど、条件はね、そんなに難しくはないです。ただ、これ結構クソ真面目にやろうと思うと、なかなかハードルが高いのは高いです。お値段以上に。お値段はそんなに高くないです。一番安く済ませる方法は、63円で済みます。何かというと、第二種郵便物、もしくは第二種郵便物の、料金額以上の切手を使用すればいいんですね。これ第二種郵便物というとちょっとややこしいと思いますけど、まあ、うちのね、YouTube、うちのチャンネルで既に公開されているやつでもあります。第二種郵便物というところを認められたのがあるんですけど、いわゆるハガキのことですね。まあ、実際にないとミニレターとかも含まれてくる、特殊便箋物、郵便物とかいろいろ細かいのがあったりするんですけど、パッと思い浮かべるのはハガキで大丈夫です。9割方、これ、9割以上、シェアとしてはこのハガキっていうものに含まれるんで。で、ハガキでしたら、ハガキの額名のところが、もうそれで有効になって、まあ、だってハガキで送った時にそこに消印をされるじゃないですか。あれを風景印にしてくださいっていうだけで大丈夫です。ですから、タタタと言ってね、郵便ハガキ1枚くださいって言ってね。で、風景印を押してくださいって言ったら、あ、はーいって言って押してもらいます。これ押してもらうのに別に追加料金とかかかるわけではないです。ですので、63円のハガキを買ったら、もうハガキがね、用紙になるんで、もそのままピッと押してもらったらいいです。っていうのがあります。またちょっと詳しくはそのあたり引き受け方法とかっていう話を詳しくするんですけど、まあ簡単に言うと一番安いのは63円にします。もちろん、それより高い値段で、押してもらうこともできます。で、いうのがあります。ただ、まあ、ちょっと例外として、特殊製台紙を使用している、限定オンなどの場合は、おのおのに設定された料金が必要となる場合がありますと、いうことがありませんとね。具体的に説明している資料がどこに書いてます。はい、ってことでね、風景印あるわ。わかりやすく言うと、こんな感じですね。これはですね、四日市郵便局が平成7年、だからもう30年近く前か、に出してたので、平成7年7月7日という、まあ、37のね、延期のいる時に、出した記念、のやつなんですけど、こんな感じで、まあ、これなんか台紙のところに、7月7日なんで、ですから、当時だったら多分50円でハガキが送れたはずなんで、別に50円で風景印を押してもらうことができるんですけど、これはね、せっかく7の日なんでっていうので、70円切手をね、3つ並べて777で、これが一般的、あ、これわかりやすいな、ちょうどいいや。こんな感じでね、
左、こっち側にあるのが一般的によく見る化身ですよね。まあ、こんな感じで7月7日で、これ朝ビッチでね、これ発売しますよっていう情報とか、当時官報だったかなで流れてたんですけど、新聞で確か地域情報だ、中日新聞地域情報なんとかでね、確か、当時は出てたと思うんですけどね。で、こっちにあるのが、これが風景印です。これ、四日市郵便局の風景印で、これ今も変わらないんでね。ちょっと実は令和7年7月7日にまた出ないかなって狙ってるんですけどね。そうすると、平成と令和両方それ、ちょっとこれはね、エモいじゃないですかってことでね。実はそれちょっとチアと狙ってるんですけどね。こんな感じで、な風景が入っとって、ね、四日市郵便局だけですね。これね、図案今も変わってないんです。30年経ってますけど。犬なしと、お茶のやつですね。正確に言うと、これ平成7年の時は、まだ郵政省の時代かななんですよね。で、この後、郵政公社になった時に、四日市支社とかちょっと、文字が変わったりとかはあるんですけど、今も結局四日市郵便局はこのデザインになってます、ということですね。で、まあ、風景印だけ押してもらうのは、ですか、こんな感じなんですけど、だから、極端な話、まあ、今これ、当時なんで50円切ってですけど、郵便はがきでね、別にここに、これが今63円のね、はがき、原稿ネットを買っておれば、このはがきのところに、あ、これ押してくださいって言ったら押してもらいます。ですので、一番安くするのがあれです。まあ、これはちょっと記念用っていうことだったんで、送れるんで、まあ、普段の話、これ、だから当時はこれを押して、別に宛先書いたら郵便としても送れたんですけど、通常ここに押してもらったらまた、ちょっと郵便行為になっちゃったりとかっていうのはあったりするんですけどね。まあ、それはね、また説明します。という感じです。まあ、こういうのが風景印ですよ。まあ、実際のやつだとこんな感じ。で、これはね、ちょっと台紙をしてもらうようにしてあるんで、実際これだったら確か、7さん210、あ、全部、これ、組み込みだったら210、7535、400円、あ、そう、で、50円き、はがきのやつで400円だったんだ。だったらね、まあまあ、変な話だから、当時平成7年でもなんで、まだ私もね、ちっちゃかったんですけど、全然ね、そんな、買えるよっていうのでね。ちなみに2年後ぐらいまでもまだ買ってたんですね。平成9年の9月9日もね、あったんだよね。こんな感じで、お月見バージョンになってます。これは90円切って買っちゃったりしますけどね。うん。当時は90円が国際郵便のね、価格が90円だったんですよね。っていうので、こういうのがあったりします。これは風景印とは違いますけどね。うん。なんで、ちょっと今回のやつはちょっと外れてしまうんですけど、まあこういうようなのが売ったりとか。まあ最近はちょっと減りましたけどね。郵便局も。まだ郵政省時代バリバリですからね、これ。その頃は結構こういうようなサービスがいろいろあったんですけどね。今はちょっとだいぶ、現金でこういうのを作るよってあんまり情報で入ってこないんですけど、うん、まあ一応こういうのが あって、まあ実際にこういうふうに台紙に貼って販売するような場合は、その最低額面以上でね、その所定の料金が必要になるんですよ。この場合とかも400円で販売しますとかっていうね、案内とかがあったりするんで、郵便局に行ってね、告知、最寄りの郵便局とかに定期的に通うと、そういった情報が得られますし、別に郵便局員さんに特にないもの方ですよね。近所の郵便局とかでこういうのってなんか情報ありますかって言ったら、結構ね、今は冊子とかあるのかな、結構情報が得られることがあるんで、まあ詳しくはね、最寄りの郵便局で聞いてもらうのが一番いいんじゃないかなと思いますけどね。興味ある方は、っていうのがあったりします。まだ基本的にはこの風景印をもらうこと自体にはもうやはり今だったら63円ですね。最低63円あればできるっていう結構お手軽な趣味といえば趣味です。で、風景印小型印の、応援自体に特別料金が発生することは原則としてないので、基本的にあくまでもこれもサービスとして行うっていうのが前提なので、これ押すのに有料っていうふうには多分ね、これ郵便法の兼ね合いでできないはずなんですよ。で、原則としてないと書きましたけど、例外事例は、今の私は知らないんですけど、もしかしたら、もうね、100年近く、100年ぐらいね、もう運用されてる、システムなんで、もしかしたら、この100年の歴史の中にちょっと例外があったかもしれないんですけど、ちょっと私は存じ得ないので、一応、まあ原則としてとは書いてありますけど、もうないと思ってもらって、差し支えないと思います。あ、で、画面も書いてあった。こういうことですね。オンオローに設定される予定になりますよということですね。で、よいしょ。引き受け応印と記念応印。これはですね、何かっていうと、じゃあその、応印してもらうのって、どうやったら応印してもらえるのかっていう、ちょっと具体的な話をしていこうと思います。で、応印方法っていうのは大きく2つありますよっていうのがあります。
ここら辺からちょっと画像を入れようかな。大きく2つありますよということです。で、1つ目は引き受け押印というものになります。まあ、これは多分皆さんが普通に郵便を差し出すのと全く一緒のことを思い浮かべてください。普通はね、郵便はがきとか買ったらね、宛先書いて誰かさん、誰々さんに送りましょうって言ってね、宛先書いて裏側に文面書いたりとかね、で、それを、まあ、郵便ポストにね、郵便はがきだったら、そのまま郵便ポストに入れたればいいし、まあ、切って貼って、封筒でね、宛先書いて、ピョンってね、出すっていうのがあるんですけど、これを、郵便局に持ってきますと。で、郵便局に行ったら窓口あるじゃないですか。窓口で、ちょっと出さないといけません。基本はね、窓口で出さないといけません。で、窓口に行って、すいません、この郵便物を出したいんですけど、って言ってね、付近を、引き受けて、応援してもらえませんかって、お願いしますって言ったら、ちゃんと郵便料金で切って貼ってあるの確認して、まあね、料金取得してたら、その場で郵便屋さんなんて当然切って帰るんで、付属部の料金、差額部の料金すればいいんで、勝手に、はいはいはい、わかりましたって。で、あとはもう、郵便局員さんがポンとして、じゃあ、はい、確かに引き受けをしましたんで、まあ、あとは郵便出しておきますね。ご利用ありがとうございました、というような感じ。いうことでございます。まあ、ですから、普通のに消印をその時に押してもらうんですよ。結構あるのが、速達を出す時に窓口に持ってて、こうやっていつに届けるようにできますかっていうのを確認したりしてるんでね。だから、速達だったらその場で引き手を切ったら、普通は、郵便ってポストでわーっと取り集めをした。それが、要は周波郵便局ってでっかい郵便局っていうのを送られて、まあ、ここら辺だったら四日市西郵便局とか四日市郵便局に送られて、そこの委員会になるんですけど、速達でね、出しますよっていうような時とかは、実は、その場で引き受けをしてみたら、はい、今引き受けします。はい。だから、もうこの時間から、いついつに送る、ように、設定しましたよ。プチって、その場にね、押してもらう、印鑑が、実はちっちゃい郵便局にも、実はちゃんと消印用意してあるんですよ。でね、結構私の場合はね、そういうような感じで、なんか記念になる郵便物を送るときには、山田郵便局っていうのがね、大曽根にあるんですよ。は、実は山田手間口とかで、一応そこまで風景にあるはずなんですけど、そう、風景に押してもらったらよかったなって今は思ってるんですけど、で、そこに行って、わざわざ速達で出してね、速達で、押したらそこで山田って押してもらえるんでね、あ、これ山田が出しました、山田から出しますよっていうね、小募金使ったりとか、やるために実は大曽根まで、52円切って、はがきを持ってね、はい、63円のはがきを持ってね、大曽根を往復するっていう、ただそれだけのこととかやってましたからね、ブロガー時代とかはね、そういうようなことをやってたんですけど、まあ、それの時に、だからまあ、変な話、私もブゲットしとったけど、別に風景、多分ね、山田郵便局あるはず。風景印あると思うんで、あ、すいません、風景印でお願いしますって言ったら、まあ、ああ、はいって言って、代わりに風景印。まあ、というか、わざわざね、郵便局の窓口に出しに行くとかっていう場合は、そういう風景印目当てとかっていう場合が多かったりするんで、結構、郵便局員さんは結構対応してくれます。特に観光地とかの場合はね、多分水木しげる労働郵便局、この前は、その取り上げ取った、やつなんかは、のバリバリ多分来てると思います。そういったのが来るんで、もう、あ、風景ですね。でも、なんか専用のね、引き受け窓口があってするようなケースもありますのでね。北のから発行しておきますとか、もしくはね、北の部屋書きとか、どこだったっけ、富士山の郵便局なんかでもあったと思う。専用の部屋書きとかが売っとって、もう部屋書きが、と、郵便はがきが一体になってるやつね。それ買って、ここから出してもらったら、あ、もう、風景印押しておきましてっていう、やつがあったりします。で、いうことです。まあ、ですので、まあ、対面差し出してね、シュッと出して、風景印でお願いしますって申告すれば大丈夫です。で、すいません、ちょっと文字で書いてなかったんですけど、対面じゃなくてもいい、もしくは対面ではできない、ところっていうのも、実は、あるらしいです。例えば、串本の海中公園にあるとこだったけど、海底ポストとか、なんか、特殊なポストがあって、このポストから送ってもらうと、印鑑がこの印鑑になりますよっていう、なんか白いポストがあったりとか、そういうような、特殊なポストが設置してあって、そこから差し出しをしたやつは、その印鑑になりますよっていうのが観光地なんかに置いてあったりするらしいんですよ。
で、一昔前だとそれでなんか恋が実る場所みたいなところに恋のポストみたいなのがあって、だったかな。んで、そこから出すと、その恋愛成就になるようなその、風景のね、やつがポンと押されて、それでラブレターとして、ね、まあ、郵便ですから、そのままラブレターとして、郵便物としてお届けすることができますよとか、そういうようなのが、なんかあったりとか。いうようなサービスとかで使えたりするのもあるんですけど、それ結構例外でもう多分探しても全国で10個もあるかないかとかなんで、ちょっとそれはそれで特集組んでもいいかなと思いますけどね。っていうのがあったりします。ということで、まあ、基本的には、風景をもらいたい場合は、郵便局に行って、対面で、これ、お願いしますって言って、で、まあ、引き受け、ね、宛先とかも書いてね、すぐ出せるような状態で、相手渡したら、あとはもう引き受けしてもらうとか、じゃあ風景にお願いします。あ、はいはい、わかりました。と、してもらうと。いうのが、引き受け多いんです。だから、一般的な消印としての使い方を、そのまま書いてるだけですね。っていうのがこっちです。で、もう一つあるのが、大きく持ってると思ってたのが、記念押印というのになります。これは、あらかじめ用意しておいた、重複したね、台紙や、宛先に記入の、切って貼り付け封筒、郵便関係などに応印してもらうサービスとなります。複数個応印してもらうには、1応印ごとに最低額面以上の切って貼り付けを用意する必要がありますということですね。うん。ですから、まあ、ちょっと極端な事例になってきまして、さっきのね、やつを出したとしましょう。まあ、これちょうど70円なんで、今も、有効な額面ですからね。よいしょ。例えばこんな感じで押してもらいます。これに関しては、風景印は2個押してもらってますね。なんですけど、まあ、極端な話、同じような台紙みたいな感じ、こんな感じで、70円切手を5つ用意してあれば、別に5個押してもらうことは可能なはずです。まあ、こっちの方がデザインもいいですね、っていう感じですけどね。で、こんな感じで、これの場合は、この両端に押してくださいね、っていう風になってますし、これの場合は真ん中の下に押してもらうじゃないですか。まあ、こういうようなちょっと指定も実はできるんですけど、これはもう、あらかじめキットだったんでね、こういう風な納品方法で、出しますよ、っていう感じのサービスだったんですけど、一般的に、こうやって切手を貼り付けて台紙で持ってくるような場合は、まあ結構優秀の人によって結構こだわり持ってね、専用の一番応印が綺麗になる台紙とかなんかそういうのなんかいろいろ研究してる方もいらっしゃるみたいなんですけど。で、こういう感じで押してもらうっていう時に、例えばまあ、例えばこういう風に持ってって、こっちとこっちに押してください。これはまあできるね。70円かける2なんで今でもできます。こんな感じで押してくださいとかね、いうようなこともできます。で、これって、郵便物としては、全然機能してないじゃないですか。別にこれで宛先書いて送るわけじゃないですから。で、あとはこういった感じで、はがきのところに、こういったところに押してもらうね。まっさらのはがきに別に記念押印してください。風景印を記念押印お願いしますって言ったら、あ、わかりましたって押してもらえるんですけど、押しちゃったら、後から宛先書いても、もう、いや、もう消印押してあるんでダメですよってなっちゃいます。一回届けたら郵便物かどうかわからなくなっちゃいますからね。まあ、正確に言うとブラックライトあってわかるとかあったりするんですけど、まあ、それは話し始めたら、実はすごく、マニアックな話になっちゃうので、それで、それでできちゃえるレベルですからね。っていうのがあったりしますと、いうことですね。あと、これカモメールだ。平成7年の。くっそ懐かしい。よく見てみたらこれカモメールですね。っていう感じ。まあ、要は、郵便物として出すんじゃなくて、自分のコレクション。まあ、まさに自分のコレクションとして、郵便屋さん局に行ってね、押してもらうっていうのがあって、比較的優秀でやる方、優秀、いわゆる趣味として、コレクターとしてやる人は、この記念押印っていうのを、使うか、われる方が多いんです。ただ、これね、一つね、ミソになるところがあって、まあ、一応ごとに最低額面以上とかそういうのがあるんで、まあ、実際、可能かどうかっていうやつは、実際のその職員さんに聞いたらわかりますよ。なんか服装してもらいたいと。まあ、基本的には移行してもらえばいいんでね、あれなんですけど。で、ここに書いてあります。一応応印した切手はがきは使用済みとなります。まあ、60歳とかなんで、別にね、それで記念でねってなったら自分のコレクションなんでね。まあ、ですから、まあ、逆に、記念文っていう形じゃなくても、自分が自分宛てに、手紙を書いて、私なんかやったことあるな、昔どっかで。旅先でやったことありますけど、旅先でね、自分宛てに、宛先書いて、自分宛てに郵便を差し出すって別に可能なんですよ。で、そこにね、絵はがきとか入れといてね、よくゆうパックで私やってるじゃないですか。旅先でもゆうパックにもお土産決めちゃってね、自分書いて手ぶらにしといて、帰ってから、家に帰ったら郵便局員さんがね、はいよってゆうパックで、お土産品届けてくれるとか、あと、
ちっちゃいやつとかね、衣類とかも全部詰め込んじゃっといてね、そうすれば、自分めちゃくちゃ身軽でね、泊まりかけの旅行もできますよっていうようなやつ、あんな感じで、別に自分宛てに、あの、遠くから送るっていうのもありますよ。やっぱりね、結構ね、あの、結構、旅を楽しむ人だと、まあ、結構ちょっと上の世代にはなってきますけど、そういう楽しみ方をする方もいらっしゃるので、その時に思ったことをね、さっとってちょっと手書き、手紙に書いて、後からね、また届けてくださいみたいな。まあ、あの、引き受け、日付指定とかしといてね、20円ぐらいできますからね、20円とか日付指定できるんで、後からね、ちょっとしばらく経ってから、家に帰ってからしばらく経ってから、あの時、ああやったな、っていう思い出に、の品にしたりすることができる。まあ、60円とか80円とかでね、100円ぐらいでね、そういう思い出の記念が作れるんでっていうので、結構ね、そういう使い方される方いらっしゃったりするんですけど、そういうような感じで、その、実際に行ってね、行った記念に、いうのを書いてっていうのが、やってっていうような感じでやる場合は、引き受け多いんで集める方もいらっしゃって、だから、引き受け多いんで集めるタイプの人もおるし、記念多いんで集めるタイプもおるし、両方コンプしたいっていうような人もいらっしゃる、っていうことがあるんですけど、ね、引き受け多いと、記念多いんで言うと、正直言うと、記念多いの方が、ちょっと、ハードルは上がります。あ、で、決まり目に引き受け多いと記念多いは別に、あの、小型印でも、あの、風景印でも、どっちでもあります。小型印でも、両方基本的にあります。あくまで消し印なので、消し印の方なら目的はその郵便物を預かりましたよ、っていうね、料金処理の、消し込み用な、のやつなんで、あくまでその消し込み用の消し印なんで、どちらも使います、ということです。ですね。で、応援したハガキは強すぎなんですけど、このね、記念応援の、ウィークポイントというか、これがね、ちょっとハードルの高いところなんですけど、基本的にこの記念応援は、悠々窓口では、受付してない場合がほとんどです。これがね、ハードル高いんですよ。窓口ってね、その、でかい、小さい郵便局だと、まあね、その、平日の昼間以外は閉まってるじゃないですか。ですから、それで集めるの大変だなってなるんですけど、この、悠々窓口があるところ、でっかい郵便局だったらね、あの、悠々窓口があるし、そこでね、押してもらえるじゃないか。風景印押してもらえるじゃないか。じゃあいいやと思ってね、記念応援してくださいって言うと、あ、すいません、あの、悠々窓口では、あの、記念、引き受け応援しかできないんですよ。っていうふうになって、ってなることがあります。実際、悠々窓口、だから夜に、とか休日に行っても、記念応援はしてくれないというケースが、ほとんどです。ですので、これは非常に注意が必要です。うん、これはね、本当にね、知らずに行っちゃうとね、大変な、ことになるですね。うん。いや、そうなるとね、これ、記念王に集めるって、平日の昼間に、全国飛び回れる人でないとできない趣味ってなっちゃうんで、かなりハードル高くねってなると思うんですよ。うん。そのためね、皆様のためにね、実はね、特殊なね、サービスが用意されております。それがですね、郵来というサービスになります。これ何かというと、まあ、簡単に言うと、郵便で依頼して、遠くのね、郵便局のところに、あの、ごめん、あの、風景印押して返してっていうサービスです。引き受け応印や記念応印を郵送で依頼する方法があります。これがね、結局できるんで、これ、他の人でも、やはりね、直接ガチで、行ってっていうのはかなりハードル高い。全国各地。北海道のだって、一番北が北海道稚内かな。あ、礼文島とかにだってありますしね。あ、だって郵便局なんです。もう、奥尻島とかね、北海道でもあるし、与那国島とか、その、沖縄も本土だけじゃなくて、与那国とかにもありますし、基本的に友人の島だったら郵便局ありますかね。三重県だと多分、上島とかにもありますよね、郵便局。で、あそこにもあるんじゃないかな。ああいったところは、そういったのが一つ観光資源になるっていうので、結構、あの、観光地とか、そういった離島とかの郵便局が置いてあるケースが多いんですよ。うん。山奥のところとかね、があったりするんで、そこにね、平日の人にさ、行きましょうってなるとめちゃくちゃハードルが高いというふうになるんで、郵便でお願いしますっていうことができます。まあ、なして、あの、郵便屋さんのサービスなんで、郵便の反則に使いたいんで、それで、あの、そういうの集めるのにね、郵便を使ってもらうんだったら、もう全然それで郵便局的には、あの、もう、あの、ウィンウィンになるんでね、っていうことなんで、こういった郵来っていうサービスがあります。で、用意するのは、記念応援と引き受け応援でちょっと変わってきます。
そのどっちもできます。引き受け負いもの由来もできますし、記念負いの由来もできます。まあ、ただ、由来をわざわざする場合には、記念負いにする人が多いのかな。ただね、引き受け負いの方が安くできるんで、引き受け負いでやる方もいらっしゃるし、どちらでも全く問題ないです。ちゃんと、手順さえ守っていれば問題ありません。ということです。で、必要なものを説明すると、まずは一つ目、応募封筒というのがあります。応募する封筒ですね、があって、当然そこに、いろいろと応募に必要なものを入れて入っておく、郵便局に送るわけですね。記念、小型印の場合は、送り先がちょっと特殊なところの場合があります。それは全部ね、この小型印が欲しい場合は、いついつかいついつまでの期間出します。また郵便局のホームページにしてますわ、いうのがあるんで、そのフォーマットにのっとってやれば、ちゃんと届きますよっていうのがあります。で、あとは、指示書。っていうのがあります。これは、ちょっと指示書は、指示書だけでちょっと詳しく解説をします。指示書っていうものが必要になります。要は、勝手に送ってきて、なんじゃこれってなっちゃうんで、返信用封筒あるから封切れなのかって、わからないじゃないですか。ですから、指示書っていうのをつけて、こうこうこういうふうに封切れをしてくださいっていうふうに、指示を しないと、いけません。ので、指示書というものが必要になります。あとは、郵便料金ですね。これなんですけど、ちょっと気をつけないといけないのが、郵便の料金不足です。っていうのは、応募封筒で返信用のやつをいろいろと入れて送るわけじゃないですか。で、特に記念応印とかで、あれですね、台紙とか入れる場合とかになってくると、大きい封筒になるので、定形外で郵便料金になってしまったりだとか、あとはですね、あれですね、いろいろとその物を入れるんで、意外と、重さが重たくなるんですよ。ですので、本来83円で送れる、やつを超過してしまう場合がある。ですので、重量超過で料金不足になってしまうとかっていうことがあるんで、それだけは気をつけてください。だと、そもそもその由来の郵便物がその先に届かないんで、っていうようなことになってしまいますんで、これは気をつけてください。郵便料金の料金不足には注意してください。で、次は、記念押印ですね。っていうのが、これは共通であります。で、次、記念押印をしてほしい場合は、返信用の封筒ですね。もしくは、はがきを入れます。はがきを入れといて、そのやつに、出してくださいっていうふうにします。で、はがき押印がいいの場合は、切手を貼り付け、重複した、台紙が必要になります。うん。まあ、台紙って言っても、本当の、コピー用紙みたいなのでもいいでしょう。そこに、切手さえ貼り付けとけば大丈夫です。うん。ただ、何もなしに切手だけ裸で送っても、どうしようもなくなっちゃうんで、何かしらには貼っ付けといてください。ほんとコピー用紙みたいに何でもいいですし、一番やっぱり手っ取り早く使うのは郵便はがきはやっぱし使います。結局、厚みもそこそこあったりするんで、勝手がいいんでね、郵便はがきに押してもらうっていうのが一番安く済むし、はい、台紙を用意する必要もないしっていうので、郵便はがき、あとね、意外とこれが好きな人は、これ集める人って結構郵便マニアな人が多いんで、ミニレターを使う人は意外と多いらしいです。あれ今、特に料金が一緒になったんで、郵便はがきとね、一緒の感覚で使えるんで、便利だなっていうので、使う場合があるらしいです。っていうので、はがきとか用意して、大きい以外の場合は、その台紙を用意して。で、あとはもう、指示書とかが白通りそうっていうので、それでやると、後から返信で送られてきます。もしくは、引き受け要因を使うというケースですね。この場合はもう差し出しした郵便物を一緒に入れとくと。で、この郵便物に、例えばね、大事な友達でね、実はそういう郵便物とか好きなんだけど、そういうあいつ風景は知らんらしいなというような友達に、客先でね、それこそ。じゃあ、今度こんなのが出るし、今度ね、東武鉄道が出るんで、これちょっとね、何かしらてっちゃんにでも送りたいところなんですけどね。ですが、今度、東武鉄道の風景って、実は、開業100周年記念か。で、東武鉄道の記念印ができ、できるんですよ。小型印ですね。が出るんで、そういうのとか、例えば、鉄道ね、好きな人って、そんな、郵便にまで詳しくじゃなくて、そういうの出るって知らない人多いじゃないですか。ですから、そういう人向けに、じゃあ、人、ね、鉄道マニアだから、こういう写真で送ったら、きっと、嬉しいんじゃないかなっていうので、その人の宛先をね、ピューと書いて、この宛先の、このハガキに、その風景をしてくださいって言ったら、押して届いたら、届いた人が、こんな景品で届いたら、なんだなんだっていう風になるっていうので、結構記念品になったりするっていうのです。もちろん、その差し出し相手を自分にしとくっていうのも OK です。これが一番安く済む方法で、ですので、理論上一番安く済む方法は、ですね、
はがき2枚で済ませる方法。で、もうちょっと言うと、一番手っ取り早いのは、往復はがきですね。63円だね。これ原稿のやつです。こんな感じで、これミニレターですね。折ってね、こんな感じで使えるんで、ミニレターに書いて、これ便箋扱いなんで、別にここに指示書を、これを指示書代わりにしてもいいですし、で、ここにね、もう一つミニレター入れておいて、ここに押しておいてくださいっていうのも OK ですし、一番、手っ取り早くて、手っ取り早く集めれるか、これおすすめだよって、意外とおすすめらしいのが、往復はがきを使う方法です。で、これの場合は、往診のところ、こっちの青い方ですね。と、往復はがきやって、往復はがき自体については、ちゃんとうちのチャンネルで説明したりとかありますので、また見てもらったらいいと思うんですけど、こんな感じになってるので、往診のところに、受付してくれる、宛先ですね。どこどこ郵便局だったり、もしくはその専用窓口、とか、支所箱が設定したりの場合とかもあるんで、そこのところの宛先をここに書いてですね。で、往診の、この往診のね、青い方の、裏側に、半分、だからこれだとこっち側ですね。ここのところに、を指示書として書いておく。置いとか、このところの、またその指示書についてはちゃんと指示書だけちょっと作りますけど、っていうようなのを出して、ここに指示書のやつを書いて、内容を書いてですね、こういう風にして、返信用のところに、記念押印をお願いしますってしとくと。で、このケース多いらしいんで、郵便局員さん、結構やっぱあるらしいんで、うん。往復はがきで返信を引き受け押印で寄付原因っていうパターンねっていうことが、了解ですよって、ポチッと押してもらって、出して、それで、ここのところに、もうあらかじめ自分の住所、あと自分の名前、と書いておいてね、よろしくお願いしますってしとく。まあ、村川は別に、こっちの白川は、白紙でも大丈夫です。というか、白紙の方が多分、保管するときには、綺麗になると思うんでいいと思います。うん、っていうのがあります。まあ、こんな感じで折ってね、往診で、このまま出してしまえば、あとは、見てもらって、風景印の受付な、で、こっちが宛先書いてあってって。で、これが書いてないと、宛書不明で、応援して出すことができない。局員さんが勝手に書くことが禁止されてるんで、改ざんとかになってしまうんですよ。他で、郵便物の改ざんになってしまって、郵便法違反で、めちゃくちゃ重たい、計量に処されることになってしまうんで、郵便局員さんが。ちょっとできなくなっちゃってるんで、ちょっとね、そのあたりはね、忘れずに、必ずね、忘れずにここに書いてね、一応これを書かずに記念押印ってすることができるんですけど、そうするとまた返信封筒を結局用意しないといけないんで、だったらもうね、自分の宛先で書いて、ここにしとくっていうのが、一番その付近に集めるには、これが一番手っ取り早いです。往復はがきが一番手っ取り早い手でございます。実際、今からこの往復はがきを使って、実際、その、由来でね、ちょっと、その、風景印の、風景、今回は小型印になるかな、を集めてみようと思うんで、またそれはね、別で動画にさせてもらいますんで、お楽しみいただければと思います。近いうちにアップロードがかかると思います。というような感じです。ガチでやる人は、やはりなんかもう専用出しておいて、で、なんかフィルムとかも用意して、なんかやったりとかするらしいです。ね、というような感じで、由来点を使うことによって、だいぶ、ハードルは下がりますよ。ただ、あくまでもそれをね、過去につけてね、旅に出るっていうのも、一つ手です。うちのチャンネルなんかだったらね、こことかにやりたいところなんですけど、いかんせん平日のみっていうのがね、なかなか平日、働きながらだとね、高いんでね、これは多分、ゆくゆくね、もしね、動画クリエイターとしてね、一本立ちにできるようなことがあったらね、平日目標になったら、こういったので、いろいろと回ってみるっていうのも面白いかなと思ってるんで、旅行の当てになりますし、11,000個ネタになりますからね、11,000箇所にこの風景があるらしいんで、1旅行で1話にしたって11,000本動画撮れるんですか、強いんだ、このコンテンツということでございますね。っていうようなこととかも考えたりもします。こんな感じで結構風景いろいろなやつがあります。実際ちょっとね、郵便局のホームページをね、見て、どんなのがあるのかなって見てみようと思います。風景、例えばね、こんな感じ風景も、
いろんなのがあって、ね、結構廃止されちゃうやつとかもあるんで、それはね、結構最後に集めるよっていう人も多いらしいですけど、全国いろいろになります。でここに出てるのは実はね、2004年以降のデータです。これ自体は1950年とか、もう昔からね、50年代とかからも全然ある、サービスなんで、古いやつはただ、漢方で出してたらしくて、漢方、2004年に民営化になったんですよね。公社化か。公社化した時に漢方に載せれないっていう風になって、後者なんでね、漢方を、郵政省じゃないから、郵政省のやつは、逆に漢方で出さないといけないっていうね、ルールになりますけど、ね、その、民間のね、やつを漢方でね、宣伝するわけにはいかんじゃないかというふうになってしまって、それで、ね、ホームページで公開するようになったんで、データベースはそれ以降しかないんですよ。ですから、三重県も、ちょっといろいろと書いてありますけど、そんな感じで、基本的な、こんな感じでいろいろありますけど、浜式、浜式もあれか、廃止になって、変わったんだ。はいはいはい。こんな感じで58になると、これ多分昭和58年に設置されたやつなんですけど、これ廃止になったんでちょっと図柄が出てますけど、基本的には更新がない場合には、ここには載ってません。ですから、これだと、日永郵便局とかね、いろいろと出てますけど、で、これ色は黒色になってますけど、実際の方には赤っぽい色になります。さっきね、見せたやつの色になります。これはもう、ルールで決まってるね。で、松原なんかは、なんでこんな後から設定されてんだ？あ、そっかそっかそっか。松原局はあれだ。もともと四日市北郵便局でしたからね。名前が変わりましたからね、途中で。とかがあったりとかしますけど、これ全体郵便局とか、で、ちょっと形が変わったところだと、桜郵便局はそっか、これよりも前かな。白子郵便局、とかね、こんな感じであったり、旧白子市、そっか、負けてあったんですね。とかがあったりだとか、三重四日市が入ってきてるのは、そう、四日市支店から変わった時にちょっと名前が変わったんですけど、あと三重の文字か。そっか、昔は入ってなかったのか、これ、三重の文字。ごめんなさい。ホームページ、画面出してなかった。今これ、今すみません。こんな感じで、いろいろ一覧を見てたんですけどね。すみません。その配信になってやったらこんな感じでデータが出てますよということなんですけど。あれ、四日市ってこう変わってる？そうだ。今は三重四日市になってんだ。昔はね、これ、そうだ、郵政省時代なんか残ってたから、そうなんだ。危ない、気づかなかった。これ、四日市としか書いてないんですよね。これ、なんでかっていうと、四日市って実は、四日市郵便局って全国に2カ所あるんですよね。宇佐市、大分か、大分県の宇佐市にも実は四日市郵便局っていうのがあって、今は、多分、校舎になった時による支店のやつにちょっと変わったりしたり、図案は変わってないんですけど、基本図案は変わってないんですけど、で、いうような記憶する方の時に、まあ、四日市も二つあるから、もう見えて入れるようにしたんですね。で、いうので、四日市郵便局っていうのがあります。で、四日市、大分の四日市は四日市であるのかな？大分の、四日市。風景のデータないけど、探せばあると思うけどね。大分の四日市郵便局も大きいところなんで。さあ、これ、ね、大分だったら別府とかね、こういうのは。これね、ちょっとしか載ってないですけど、昔からあるやつっていうのはここに出てこないんですよね。で、一覧があったら、例えばこんな感じで一覧まとめていただいてるサイトとかあります。これちょっとまた、リンク貼っときますけど、これだったら古いデータもあるんで、四日市だと、例えば、ね、めちゃくちゃ多いでしょ、昔のやつ。まあ、これ、この方は多分もう常にポンプされてる。で、必ずその、応印が93年2月2日でしたら、平成5年ですから、これ、その時ですね。だから、スタート時のやつを、だこういうのが、コレクターの方は、この新しいやつが始まりますよっていう情報を常に入れとって、それを多分これは直接全部、全国に集めてるから多分直接は行って、行ききれてないと思うんですよ。
ですので、おそらく、使ってます。由来でやってるのが多いのかなと思います。まあ、これは、まさか桜、なんか、まあ、桜郵便局なんてのもあるんですね。これなんかこんな桜のやつですし、四日市だと、これ、三重の、桜郵便局だと、実はこんな感じで桜の形になってる。これ合格形になってるんで、合格のやつにいいなと思ってるんでね。なんか、また今度はね、また桜咲くのシリーズで、ちょっとやろうかななんて、ふうにも思ってますけど。そうすると、作人、作郵便局ってあったっけ、まああ、やべえ。なかなか能力かかることになるんじゃないかっていうね、ちょっと怖いこととかも、ね、思ったりしてますけどね。こんな感じでいろんなのがあったりします。ということでございます。っていうのがあったりするらしいです。全部でね、やっと集まっているのがあるんですね、というような感じです。で、小型印に関してはこんな感じで小型印の、サイトがあります。また概要欄にね、全部概要欄にリンク貼っとくんで、それぞれまた気になった方見ていただいたらいいかなと思いますけど、こんな感じで今やってるやつだと、こんな感じですね。東武鉄道125周年ということで、こんな感じでいろいろと、ものによってサービスの期間が違う。これだったら1月25日から1月、2月28日と1ヶ月ぐらい取ってある場合もありますし、これも同じ東武のやつで、絵柄違いですね。こちらスペーシアで、これ何だったっけ、ね、リバティでしたっけ、リバティか。な、ずらだらだったりとか、これも東武鉄道関連ですね。ですから同じようなあれになってますけど、例えばこんな感じで、有志サロン楽しい切手店のやつで出してるやつとか、これ豊島郵便局ですね、のやつがあったりするんですけど、これなんかは1月21日のもう1日オンリー、ということで、のために作られるっていうケースもあります。長いやつだと1年とかね、その期間限定って言っとっても、長いのだと1年と、これだったら2ヶ月とかあるでしょ？ 2 ヶ月あるし、なんかそういうやつあるかな。ブドウ式。これは1日だけだね。逆に1日だけのやつ。うさぎのやつの、年賀状用のやつですね。っていうこととか。いうのを、こういうのが、その1日限定のやつとかだと、マニアックに集めたりとかあったり。あとは、これだったら、これ長いね。2023年の1月から12月とかで、丸1年ですね。宝塚の、やつが。1年間、とかっていうのがあるんで、かなり千差万別です。ですので、逐一ね、気になる方はね、ここの情報のところであさってっていうか、ぶちかあされって話なんですけどね、まあ、このあたりとかはちょっとね、また、YouTube のネタもね、ぼちぼち挟んできてながらやっていきたいなと思ってますんで、こんな感じで東武鉄道のやつとかが出たりとか、いうのがあるんで、ぜひ、一回ね、この東武鉄道のやつで、またちょっとこの後動画撮りますんで、それもまた見ていただきたいなと思います、という感じですね。これだったら、解説はしないのか。郵便局は、浅草郵便局？浅草 1-1-1 だから、そうですね、浅草郵便局ですね。浅草と向島郵便局と、これは上東でいいんでしたっけ？上東郵便局。それぞれで、東武鉄道沿線のところですね、の参入便局で、受付をしておって、それぞれの窓口でやりますよってことなんですけども、なかなか大変じゃないですか。まあ、東武鉄道に乗ってね、これを集めるっていうのも一つ企画としてやるなら面白いところでしょうけど、ちょっと、うちは平日にそれ行こうとするかなり大変なんで、あ、でもこれは、あれですね、まあ、窓口解説しちゃうと、郵便台先って書いてあります。これにもありますね。そうですね。ここなんかでも、ちゃんと書いてありますけど、ね、あ、平日土曜日、あ、日曜日もやってるなら、いいじゃんと思うかもしれませんけど、ここにも書いてありますね。日曜祝日は郵便窓口のみ営業のため、引き受け消印のみ実施しますなので、記念応援としてもらおうと思うとダメです。だから、この日に行って、自分のね、宛先のハガキを用意しておいてね、あ、これお願いしますって送っておいてもらって、また家に帰ったら、家にそれが届いて、あ、届いた、記念応援されとるわっていうのはできるんですけど、っていうようなことなんで、なかなか大変なんですよね。記念応援としても集めると思ったら大変なんで、まあ、それもあって、由来をするケースが非常に多いです。で、由来の場合は、1月18日までね、消印の由来に対して、大指初日の、ものを返送しますよ、というような感じで。これ、結構、
そのやるイベント、種類によっていろいろと仕様が変わるんで、この備考欄をしっかりと見といていただきたいと思います。だから基本的な送り方とかは一緒です。で、あ、これも書いてません。往診奮闘は返却できません。ですので、究極は先言った、今回は一人でやると思いますけど、往復はがきでね、送って、やる場合も、往復の往診分のところは切り取られてしまいますんで、それだけはね、ご容赦ください。で、返信分のところだけ戻ってきて、自分のやつになりますという形になりますということなんで、それはよろしくお願いいたしますという感じですね。まあこれが一番手っ取り早いのかなと思います。で、今回は一応またちょっとフォーマット作ってね、それも公開して、できるようになったらここでも貼っておきますし、例えばそれは依頼書、でしたっけ、由来をね、指示書ですね、ここにも書いてありますね、応援の指示内容、お客様の連絡先を明記した指示書予備返信封筒となっておりますけど、この指示書についてはもう指示書だけまたちょっとやりますので、今から頑張ってフォーマット作って取りますんで、そちらの方もお楽しみにしていただければと思います。ということで、まあ、こんな感じで、実は風景印という、新たなね、ジャンル、まあ、昔からあるんですけど、こういうのがありますよ、ということなんで、またね、興味、持っていただいた方がいらっしゃいましたらね、こなたがる動画とか、その実際に送ってみる動画とかも、今から作成しますんでね、もう近いうちにパパパとアップロードしますので、そちらの方もお楽しみいただければと思います。ということでね、この動画は以上で締めさせていただきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。よくこれだけで1時間喋ったな。